暖炉で火を焚いています。じゃがいもから芽が出ちゃったので、切り取って、で、暖炉から出た灰をつけてます。これ、ちょっと早すぎるんですけど、土の中入れたら、これ乾かしといて、で、土の中入れたら、また、今年の夏とかにじゃがいもが取れます。